テレテテテレレテテレテテレレテテレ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 テテテテレテテテレレテテレテテレレテテレテテテテテテテ。皆さんこんにちは、青木真也モノマネチャンネルです。今日はですね、青木真也のオールナイトニッポンということでね、まあ、モノマネラジオやっていこうかなって感じなんですけど。いや、ボイシーじゃねえよ、お前。ボイシーじゃねえっつってんじゃん。まあ、ボイシーよりは、まあ、ちょっとね、まあ、中の人要素が強いです。モノマネチャンネル本人要素がちょっと強いかな。うん。まあ、タイムテーブル作ると思うんで、まあ、コメント欄とかで見てくださいね。で、まあ、ラジオ始めたはいいんだけどさ、話すことがね、あんまないなと思って。何の話しよっかな。まあ、でもやっぱあれか。格闘技はでも意外と話題あるか、話すこと。まあ、超雷神とかさ、北岡悟19歳と結婚とか。まあ、あとあれか。水抜きの件で一人選手が亡くなっちゃったというか、まあ、あんまね、こういう茶化すようなね、チャンネルですることではない話かもしんないけどさ。で、まあ、周平田さんが、それに対して、ツイッターで、結構怒ってるっていう。見ましたか、皆さん。周平田さんのツイッター。なんか、シュートが、もう今すごい罰金のルールが厳しいんだって。もうその、ファイトマネーの何倍も罰金させるんだって。対象罰したら。で、今、ライズも厳しいじゃないですか。その、1年試合出さないみたいな。で、そんなこと許されんのかっていう。仕事でミスして、じゃあ1年間働けないです。とか、ありえないじゃないですか、一般企業で。で、格闘技界だったら、それが許されんのかっていう。いや、まあ正直僕は格闘技やったことないし、まして水抜きもしたことないんで、まあ、わかんないんすけど、正直ね。まあ、だけど、少しでもこう、業界全体でいい方向にというか、その、総合格闘技動向とか、ボクシング動向、キック動向じゃなくて、業界全体でいい方向に持っていければなと思うんですけどね。難しいですよね。じゃあ水抜き禁止って言って、ワンが水抜き禁止して、それがうまくいってんのかっていうと、やっぱうまくいってないんで、っていう中で、どうするのが正解なんでしょうかね。難しいですよね。まあ今回はこの話はこれぐらいで終わろうかな。まあ繰り返しになるけど、こう一つでもいい方向にね、話が入ってくれるといいかなとは思いますね。はい。で、切り替えて別の話していくんですけど。何の話する？そうだ、あのね、最近ハマってる YouTuber がいて、あのアニメのメジャーってあるじゃないですか。あの、シゲの頃、あのアニメを真似する YouTuber がいて、それがめっちゃ面白いんですよね。なんか正直名前すら知らないんですけど。いや、おもろしろいね。なんかキャラ全員似てるんですよね、その。じゃ、例えば、まあ、シゲの頃、まあ、当然似てて。にゃーみたいな。ごめんなさい、ちょっと今メジャー好きじゃない人は何も面白くないくだりだけど、飛ばしてください。佐藤俊也も似てて。ゴロ君。ゴロ君。どうしたんだい、急に。ゴロ君。清水かおる。何やってんだよ、大林。コウモリーン。コウモリ。
本田くん、本田くん、何言ってるのさ、本田くん。ジョーギブソンジュニア。はあ、はあ、はあ、腹痛。そいつがメジャーだって？笑わせんな。っていうね、めっちゃ似てて、その YouTuber が。今メジャー好きじゃない人は何も面白くなかったよね、このくだり。まあ、タイムテーブルなんで飛ばしてください。だからなんか他にもこういうのやりたいんですよね、僕が。でもあんま僕アニメ見ないんで、まあ、できるとしたらナルトぐらい。ナルトでちょっとやります。じゃあ相変わらずサスケくんには弱そうね、カーリン。あのね、オルチメル様、サスケがね、うちをね、刺してね。奇遇ね、カリン。私もよ。でも今はサスケくんに協力してる。ちょうどいいわ。あなたも協力なさい。仕事でいいな。誰ぞ。チャクラと赤髪からして、渦巻き一族のものだな。っていうね。まあ、これもナルト知らない人は全く面白くない。僕はここがめっちゃ好きで。どこかわかんない人に言っとくと、第四次忍海大戦の時に、サスケたちが、ホカゲエド転生して、ホカゲたちエド転生して、今から戦場行くぞって時に、カリンが、急に来て、サスケ、この野郎っていうシーン。いやでもオロチマル出てないと俺できないんだよな。イタチ君、赤月はもう慣れたとかしかできない。もう無理ですね。はい。まあ YouTuber の話はこんぐらいにしよっか。もうってことで歌のコーナーに行きます。歌のコーナーあるだろう、どう考えてもラジオなんだから。じゃあ行きます、歌のコーナー。まあ、夏なんで、愛子で花火。眠りにつくがつかない風、室の中の瞬間はいつもここあのことを考えてて、夢は夢で目が覚めればひどく悲しいものです。花火は今日も上がらない。三角の目をした練馬の青木が恋の知らせを聞いて、ツイッターに止まって拡散をして、未成年だしやめれば、佐伯ディープにぶら下がって上から雷神見下ろして、ココアが好きなんです、仕方ないんです。佐伯ディープにぶら下がって上から雷神見下ろして、涙を落として火を消した。最近僕ちょっとアイコ聞いてて、ちょっとモノマネ疲れたんで、ちょっとこのくだりだけモノマネしないんですけど、いやアイコいいですよね。なんか天才だなって思います、やっぱ。なんか普通にこう、まあ、ボーイフレンドとか花火とかも好きなんですけど、まあ襟足とかキスハグとか、あの辺のもやっぱいいなっていう。振ったりしてごめんね。無理だ、ちょっと喉がね限界を迎えてるんですけど、まあいいや。でさ、北岡さんですよ、北岡さん。ねえ、どうなってんすか。19歳と結婚して、
で、まあこれ僕個人の意見というか話なんですけど、別に良くないか。そんなにダメ。そんなにダメかな。北岡さんが19歳と結婚したの。そのキモいキモくないじゃなくて、まあまあこれ言ったらなんかキモいのは前提みたいになっちゃうけど、まあちょっと気持ち悪いっていうのはまあわかるんですけど、そんなダメっていうね。あの僕ちょうどねココアさんと同い年の妹がいるんですよ。だからちょっと考えたんですよね、妹が北岡さとるを連れてきたらっていう、そのしかも同い年だからさ、あココアさんと妹がね、だからまあ明日妹が結婚しますって言って北岡さとるを連れてきたらどうするのかって、まあ、考えたんですよ。殺すね北岡さん。いややっぱ無理だわ。ちょっと今考え直したけど無理だ。その絶対負けるけど殴りかかります。妹が北岡悟を旦那として連れてきたら絶対勝てないけど、絶対フロントチョーク決められるけどテイクダウン行きます。さすがに。いやだってやばいでしょ、19よ。なんかもう5年ぐらい付き合って25とかならわかるわ、19でしょ。あとなんかマイクでもさ、その19歳と結婚してって言ってたじゃないですか。その19歳を強調させてるというか、19歳っていうのを一個ステータスにしてるじゃないですか。そこがなんか違うなと思ってて、なんかこんなに素敵な女性と結婚してとかでいいのに、なんか19歳と結婚してってそんなアピールしなきゃいけないとこなのかなみたいな。19歳なら誰でもいいのみたいな。まあちょっと上げ足取り感もあんのかなこれは。でもまあその要素もあると思うんですよね、ぶっちゃけ。っていう感じかな。次行きますか。お便りコーナー、イエーイ。お便りコーナーってことで、今日はね視聴者の皆様から届いたお便りを読んでいこうと思います。はい、じゃあ読みます。青木さんこんにちは、いつも試合中聞いてます。はい、ありがとうございます。私は43歳なのですが、先日19歳の子と結婚しました。しかし SNS 等では私をキモいだのなんだの誹謗中傷する声が絶えません。青木さん、僕はどうすればいいんでしょうか。北岡さんじゃん。北岡さん見てんのこのチャンネル。マジか、びっくりっすわ。いやありがとうございます、見てくれて。でなんだっけ、周りから、まあ、やめろって言われてんだ、未成年と結婚して。まあでもしょうがないよね、もう結婚しちゃったんだからさ。入籍したんでしょ、もう書類提出したんだもんね。じゃあもういいじゃないですか、二人で二人三脚で頑張ってきましょうよ、どちらかが死ぬまでね、言ってたじゃないですか。まあどちらかが死ぬまでって、まあ基本北岡さん25ぐらい上なんで多分北岡さんが先に死ぬんじゃない。まあ格闘家は長くやってるしね。はい、っていうことで、青木真也モノマネラジオここまでとさせていただきます。何人の人がねここまで見たのかまあわからないですけども。
見てくださった皆さん、まあ、見てくれたというか聞いてくださった皆さん、ありがとうございます。以上、俺たちはファミリー。もう限界だわ。俺たちはファミリーだ。好評だったらまたやります。バイバイ。